2014年の広島の土砂災害の時に、そうですね、まあ、ボランティア始めたのが初めてだったんで、まあ、最初はもう土砂かきですよね。その集会所とかそういうところで炊き出ししてみたり慰問してみたりっていう感じで、パンボラがまあ普通だと思いよったんだけど、運営もあり、まあ一般ボランティアさんもあり、その重機使ったりして来てくれるボランティア、技術系のボランティアもありっていうので、まあボランティアの形っていろんな形があるんだなっていうのはまあ感じたりする。まあでも全国から来てくれとったっていうのは、まあちょっとこう気持ち的にはすごい人たちがおるんだなっていうのはその時に感じたんです。そのまあ運営サポートでボランティアで手伝ってた広島のメンバーばっかりで、でまあ社協が閉まる時に、いやまだ終わってないじゃろうって言われて、じゃあちょっと自分たちでっていう感じで、まあ、地元の人間最初10人ぐらいで立ち上げた感じですね。年を明けて広島の中でずっと活動してる時に、今度茨城の上層で起きたんで、ほんでちょっとその広島を切り上げて向こうへ行った感じですね。上層はまあ鬼怒川の決壊で、まあその時もその神戸の団体さんと一緒に上層行ったんですけど、その時もまあ運営のサポートをずっとやってましたまで組に入ってて、1回18歳で入って1回21ぐらいで辞めたんですよ。でそれからその仕事を自分で会社しようって、まあ建設関係や建設関係、それでも薬辞めきれてなくて、でそれで捕まってで刑務所入ったんですよ。それ出てきた時に何も残ってなかった。フラットハローワーク行った時に、なんか資格取りながら給料もらえるっていう感じの、あれが介護だったんです。残りの人生人のために生きるもええかなと思って、そうですね、車椅子サッカー、電動車椅子サッカー、その子じゃ結構、車椅子のじゃ結構、首でこうやって動かしちゃったんですよね。3年やって、ちょうど3年目でその介護を受け持っとったその障害を持っとった子が3年目でちょうど亡くなって、もう悲しかったですよね。ずっとまあ一緒におったようなもんやけ。東日本が起きた頃に会を始めたばっかりだったんです。で、あの震災のニュースがテレビで流れるたびに、
これ日本人なら一回は行かねえけんよね、ボランティアに。っていう言葉をちょっとこう出しとったんで。で、まあそれで行かれずじまいだったんが、まあ、その子は死んで、家引きこもっとるときに、その、広島の土砂災害が起きて、上層6ヶ月おったんですけど、その後に熊本へ。熊本の場合はでも、どうでしょう、風とは違って、地震なんで、軒並み瓦がもう落ちとるか崩れとるか、ちょっと大変だったです。全面に貼らねえけん感じが多くて、やっぱりブルーシートを隠して、土のうで乗せて、熊本はまあ1年8ヶ月いて、でまあその間に東の地震があって、九州北部豪雨があったりとか、でその間にちょっと1ヶ月とか行けて行ったりもしましたね。
去年の9月の18日ぐらいですね。その時もまあ自分一人やったんですけど、ほんでまあ、屋根できそうな人間をピックアップしてってやるよって感じですね。続いてないけど分からんですね。でもある時期60件とかそうやって言いよったけ、100は超えたんじゃないですか。ちょっと整理しよう。その方の身分証明書と、ちょっとめんどくさいから今建物入ったんだけど、それがじゃあやめます。はい。また来週も会長持ってくるっていうよ。そうですね。ゆうのくん千葉に来てからですね。お互いのええとこ取りみたいな感じで今みたいな感じになったんで、まあ、自分のね、その経験してる部分のノウハウと、屋根屋の、まあ、経験のノウハウをこう足して、融合されたような感じで今、ええ具合になってますよね。どの使わずにもう貼り付けようやっていう話になって、でそれからですよね、下にまたルーフィングっていうのはあるんですけど、あれは大きいんですよね。あれとシルバーシートのもう2枚張りみたいなんで、もう何年も持ちますよ長期でこう動ける人間ってやっぱし必要なわけで、重機乗ったり技術乗った人たちも必要なわけで、帰ろうにも帰れんですよね自分らがおらになることで今その育ってる河村君であるで上田君だから伸びていくんじゃないかなっていうのが、自分らがおることでやっぱりちょっとしたことでもやっぱこうここはこうした方がいいですかねって聞いてくるんですよね。まだ自分らがおるけんそういうとこがあるじゃないですか。おらんかったらやっぱ自分で考えて、あ、こういう時はこうした方がいいかなって考えるようになるから、まあそれはそれで、まあ、ええ、区切りかなっていうのはあるっすけどね。もうだいぶもう、だいぶっていうかもう多分大丈夫ですよ、あそこ二人。
泣かれながらね感謝されたらとこっちもあっと思うぜそういうのがやっぱりどうやろう、若い子たちにねもっとこうそういう気持ちを味わわせてあげたいとかね思うんですけどね、半グレの頃が多いじゃないですか、そういう子たちにちょっとボランティア活動した後のね、人に褒められることってあんまりないじゃないですか、そういう子たちってありがとねーの感謝の言葉も絶対ないはずなんで、そういうのをね、結構おじいちゃんおばあちゃんにそういう声かけられたら絶対悪い道には進まんですけどね。きれい嘘の願い